早っ。こんばんは。よし、こんばんは、お久しぶりですえ、もうえ半月ぐらいしてないかも。それはないか、2週間くらいしてない。いや、もっとしてないっけ。みちがいます。います私は髪の毛がボサボサなので。愛媛生まれだよ。同じですね。体調大丈夫？めっちゃ元気です。クマ、ありがとうございます。つけます。どうでしたか？元気です。元気です。はい、元気です。ハーブじゃないわ、うん、ハーフツリー。ハーフツリー、ハーフツリー、ハーフツイン、ハーフツイン。あれ、うん、あ、そうなんだ。確かに名前がわからんな。にじみハーフツイン。こんばんは、うん、こんばんは。明日も夜公演。明日もってことはいたってことですか、今日。ありがとうございます。どうでした？ちょっとコメントを聞きたい。どうでした？よかったよどうでした？マスクどがってるねって。そう、何回泣いたことか。おー、元気です。ちょっと打つぞ。ちょっと。配信見てたよ。どうでした？配信どんな感じで映る？確かに割とか知らんけんね。気になる。どこが抜かれてたんですか？舞台の内容言わないでね。言いません。ピコさんとのシーン最高に泣きました。おー、私もうるうるしました。うん、葵ちゃんじゃないみたいだった。イエーイ。葵ちゃんじゃないもんね。ないよ失礼。おー、大声で切れる葵ちゃんの言う。おそうですね。そう、鼻声なんですよ、ちょっと。嬉しい、いいコメントばっかり。ありがとうございます。皆さんぜひあのハッシュタグありありでツイートしてください。ぜひ。ひなとみなぎ、やばい、やばい、めっちゃいいって、かわいい最高。さっき見てみたら今とこそんなに皆さん今からね来てくださるんですよね。お、うん、ネイルしてるわ。
そうです、紫、ピンク、なんてこの色なのかは知らないです。マイペンライトカラー。そうなの、そういうこと。違う違う。うん、そうそうそう、出演者さんからいいね来ました。あね、やってらっしゃる方いらっしゃるから、ガダさんとかガダさんとかぜひ、あのそういうことでネタバレしそうじゃけんツイートできてないってことか。そういうことね。しかね、もうまあまあ、もうまあまあまあ、よかった、よかったでいいよ。自分の名前が入ってるだけで嬉しいので、うん、余韻、余韻、余韻に浸ってるらしい。緊張はどう？そんな緊張しなかったです。いいことや。緊張したら本当にピアノ弾けんだらけ。そうなん。へえ。ガクブル、意外。そう、まあ、そんなにしてなかったです。お腹すいた、お腹なりそう。おお、すごい、めっちゃぐるぐるぐるって。よかっただけだと浅いって言われそう。言われそう。ひならしさが共存してた。いいのそれって。いいやん。いいのかな。いいって出て帰るの道。髪の毛がね、ないんですよ。おはげだから今前髪が。こんばんは。葵ちゃんの手さばき綺麗だったって。手さばき 見えたんですかね。よかったです。ライマックスの爆破シーンが良かった。何それ。絶対見てないやろ。え、爆破シーンだよ。あれじゃないの。あれ爆破なんだ。え、分からん。どうなんやろ。ちょっとネタバレ注意です。うん、全然違う作品の話かと思った。どうでしたか。他には、初日を終えてどうですか。そうですね、はい、でもなんかゲネプロよりなんか短く感じた。お、楽しかった。いいね。なんかキャストの人たちと心がつながってるって感じがした。おお。どう？うん。まあでも私そんなに関わる人が多いわけじゃないね。え、関わってないよね。関わってないね。うん、直接的にはね、一緒のところに出る時はあるけど、うん、確かに。そうそう、シーン一緒になる時、うん、舞台上で会う時はあるけど、それぐらい。そうそうそう、だから葵ちゃんが好きになりました。だって、え、あら、ありがとうございます。葵ちゃんのルーム行きなよ。嬉しい。なんでですか。よかったってことじゃない。理由が知りたい。理由が知りたいってよ。来てください。誰、カプレーゼ、わかんない、全然違う。美味しそう。いいね、嬉しい。めっちゃ怒ってるのに。ゾンビに襲われるところは声が出ちゃった。うん？違うこと？違う話。あそこね、あそこね。みんな適当なこと。そういうことか。そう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 。ボケ？ボケ。ボケルームなんや。え、これ声うるさい。うん。うるさくないか別に。今日のイメージが違う。うそ。元気です。手持ちじゃけん。緊張してる感じはなかった。すんだしてなかったです。眉毛整えました。
いやでも始まったら終わりが来るもんで、うん、もうすでに終わったよ。そうよ、あと4日しかない。早くない？早い。うわ、1秒1秒大切に過ごしたいと思います。うん、いいね、楽しめてるようで素敵なことだ。こんばんは。え、今夜？嘘、あらまってるってよ。みなぎの横撮るとき頑張れってやってたの見逃さなかった。アフターライブのやつでしょ、それは。そう。え？頑張れってやったけど、うん、全く目が合わない。まあ、そういう あれもありますからね。確かに、そういう演出です。ありがとうございます。え、すごいよね、なんかバレエっぽいよね。うん、ジャズ寄りのバレエ寄りのダンス、なんか回るところすごい、うん、衣装がね、綺麗だろうね。しかもなんかスパンコールっていうんかな、うん、いっぱいついてるからそれがキラキラしてそうそうしてるじゃなくて、うん、キラキラ、いかにキラキラさせるかで踊ってます。2回目の時とか、今日は初日を迎えまして、トリートをしてくださった皆さんもありがとうございました。本当に美味しかったし助かりました。助かります、助かります。嬉しかった、名前があってね、ね、よかった、うん、ググアンプしてるの、アンプしました、頑張りました。絶対アンプできんって思ってました、実は、うん、今日の感想のために月末のお話し会取ったよって二人の、ありがとうございます。話しましょう。誰？おお、初めて見た。いいじゃん、新たな出会い。ほえほえる、ありがとう。出てるのか、うん、楽しかったね。また舞台はいいですね。うん、なんか楽器が弾けて嬉しい。うん、めっちゃいい。あと星月夜めっちゃいい。いい歌、雰囲気がめっちゃ好き。ああいう系の雰囲気が好きなんだ。なんかアレンジ、うんうん、まあ、フルで聴きたいよね。そうですね。フルで聴けるのは11の夜だけです。だけですって。皆さんお腹鳴った。やばい、1回では足りないので611もチケットゲットして見に行きます。おお、ありがとう。そのコメントがあった気がする。マジ611ゲットしてって言ってくださってますけど、昼夜両方ゲットしたらリピーター特典ももらえるので、うん、ね、2回来るんだったらもう1回来たら、ね、集合写真だっけな、3回って。うん、違うか、あれ推しのブロマイドか限定。あれ待って、動いた。え、手先の、いや、フォローって押しただけでしょ。うん、え、10位だっけ、ブロマイド選べる、ブロマイドか集合写真かでしたので、不確か。もう何かもらえます。花丸さん、花嫁タワーありがとうございます。ひな
画みたい。すごい、ウェディングタワー。ウェディングタワー。花嫁じゃなかった。ありがとう。Thank you。今日もありがとう。明日は頑張ってください。あ、集合写真だって。あ、撮ったね。撮りましたね、今日。お楽しみに。花丸さん、ありがとう。書きますね、今。ブロマイドゲットできで、ゲット、ん？ゲットしました。缶バッジは地引きできん。できん。なんやろ。うん、なんだろう、めっちゃ仲鳴る。うん、トリートしたのでゆっくりとお使いください。ありがとうございます。こんばんは。9日休み取ったけど券がなかった。え、当日券ありますよ。ぜひ。5回で舞台に出てセリフがもらえる特典、どういうこと？何それ。え、そんなのあったっけ。うん、ない。多分作ったよ。どういう、一緒に舞台に出るってこと？さすがよ。ボケ。こんばんは。花丸さん。当日券、当日券ありますよ。今日もありました。でもさ、めっちゃ多かったくない今日。めちゃめちゃありがとうございます。ありがとうございます。みちの配信見ておいちゃんフォローしました。ありがとうございます。いいですね。私もいますよ。花嫁ウェディング上ってなった。最後まで笑わないんじゃと思って心配した。確かにね、ちょっとなんか笑わないというか笑顔が少ない子なのでは、私は。みなぎです。みなぎです。ひろしみたいな。何それ。ひろしです。え、わからん。嘘やん。一個しか変わらんよ。え、ジェネギャ。いやいやいや、それはないよね。え、おいおい、聞いたことあるかもしれんけど、わからん。ひろしです。ひろしです。レッドの神様とか見てなかったの？見てない。こんばんは。よかったです、無事に間に合いました。復活しました。おめでとう。フフフ。お男子会でゆっくり話したりな、話しましょう。配信もあるので、ぜひ。明日はないっけ。うん、明日はないけど明後日はある。8、10、12。うん、偶数。うん、偶数。お腹なるんやけど。どうしよう。お腹すきました。あ、むこ。ジャストミトさん、むこタワーありがとうございます。嫁とむこが揃った。おお、ありがとうございます。そういうことね。ちょっと着手会ぶり。そうですね。リピーター待ってください。リピートしてください。パワー。まっすぐなところは葵ちゃんっぽいかなと思いました。そうですか。そうですか。まっすぐなんですね、私。
確かにちょっと似てるところはあります。16分か。いつまでも嘘みたいに緊張感がめちゃめちゃ伝わってきた。客席でこちらも緊張したよ。今日めっちゃみんな緊張してなかったね。全然緊張してなかったかも。でも決まりがあるのに、うん、よかったです。なんかありがとう。思った以上に重要な映画でした。確かにイノルさんに影響を与えるって感じ。でもなんかみんな重要な役よね。うん、なんかそれぞれ、うん、ちゃんとある。うん、ナルコさんぐらい。なんかなんて言ったらいいんだろう、ストーリーって感じじゃないというか、うん、ガドーさんもまあまあ喋るし、ね、井上さん演奏を横からも見たい。マネカメ。配信で見れそう。あ、横から見れるのかな、どんなやろ。私は2階から見てる。めっちゃ高いよね。うん、なんか前らへんの席がこんな感じ。うん、こんばんは。やばい、お腹がお腹がハモりやる。ちょっとご飯をね、夜ご飯を食べてないので。ありがとうございます。プチお疲れ会をしました。ちゃんとしたいと思います。これからプチプチください。明日も2公演あるのでね、今日はゆっくり休んで。こんばんは。そうですね、ちょっとお腹が悲鳴を上げて終わりたいと思います。皆さん、あ、私事ですが今日誕生日、 おめでとうございます。ひぼりの鮭さん、お誕生日おめでとう。どんな敵ツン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 よいしょ。木彫りのおしゃげさん。あ、いつもチリパでくれる人だ。あ、そうよ、すごい。やっぱりお便りじゃなくてお便り、お便りか、うん、やっぱ覚えられるんよね。覚えます。おめでとう。最近はね、センスしてないんだ。でもそのイメージしかない。チュッて、ずらしてくれた。2倍でしたね、シャケさん。あ、おめでとうございました。ってこっちも優しい、優しい、優しい。シャケさん、2ルームから入れられてます。おめでとうございます。素敵な1年になりますよね。なりましたって。よかったよかった。うん、嬉しいですね。こういうの読んでないけど。あ、ほんとすごい、堂々たるね、すごいよね。あと4日間頑張ります。楽しみながら引き締めて
やっていきます。それでは壇上よ。なんかさ何あれみたい。何あれ、エニシとクオン。え、どういうこと。え、なんか私の何なんかしたっけ今。まあ、この放送だから私の喋りでしてたよね。そうだエニシとクオンだ。え、こんなこと知ってる。知ってるよ。嘘。めっちゃあ、こんなうん、ずっとそうもうなんか見とるかも。それでは男女読んでいきたいと思います。じゃあまず私のルームから。22、17、2、メガネさん、21、ブルーさん、20、オフさん、19、キミさん、18、ヨサチさん、17、エムケンさん、16、イノウエシゲさん、18、ハセガワさん、14、コモチンさん、13、キミさん、12、ヨサチさん、11、ホゲさん、10、ユキさん、9位東京都企画局さん、8位相馬祐介さん、7位ナッカンさん、6位マサさん、5位親父さん、4位トラッキーさん、3位テリピーさん、2位花丸さん、10位はぐるぐるちゃん、ラストミトさんでした。花丸さん、ミトさん、タワーありがとうございました。昼公演ありがとうございました。それではおいちゃんルーム、まあ、読みます。クオン訳しとこう。あ、間違えた。早く読んで。しゅうちゃんさん、小賀屋さん、ジータさん、殿様ドラゴンさん、カズポさん、サージカルさん、もち太郎さん、サトシさん、中健さん、すすむんさん、あ、テリー P さん、仙台あつこさん、けんけんさん、ありがとうございます。お久しぶりでした。新車、新車、みつきに新車。みつきだって。それでは皆さん、今日のね、あの初日のアーカイブとかもありますんで、今からアーカイブだけでも買えるんかな、どうなんじゃろう。え、と調べてみてください。あと4日間ね、これから続きますので、舞台もぜひ、あのね、銀座の博品館劇場っていう場所でやってるので、あ、行けるかもっていう方は、あ、買えるんだ。ぜひぜひ見てみてください。それではまた明日。おやすみちゅん。おやすみちゅん。おやすみなぎ。おお、おやすみなぎ。いいね。おやすみかんがバイバイ。姫色。